飲酒運転による交通事故で加瀬谷町の高校生2人が命を奪われ10年が経ちます。近隣の古河市では飲酒運転撲滅都市宣言が行われました。古河市一丸となって飲酒運転は絶対しない、させない、許さない、そして見逃さない。機運を醸成し、市長が高らかにメッセージを読み上げました。古河市は市民一丸で飲酒運転のない社会を目指す飲酒運転撲滅都市宣言を行いました。古河市などを管轄する加瀬谷警察署管内では去年飲酒運転による事故が6件発生しています。10年前と比べ半減していますが、未だゼロに至りません。市内では今日から来週16日まで飲酒運転の犠牲者のパネルと遺族のメッセージなどを展示し、命の尊さと飲酒運転の撲滅が訴えられます。